イギリスのドラッグストアのブーツに行ってみたいと思います。ブーツは日本でいうと松本清みたいな感じのドラッグストアになってますね。いろんなセレクトした化粧品も売ってるし、もちろんお薬も売ってるしっていうようなドラッグストアです。それではブーツの店内に入ってみたいと思います。ここのブーツはちょっと大きめなのかな、なんか多分ちょっと大きめだと思う。なんか他の店舗は結構ちっちゃかったりするんですよ。で品揃えも悪かったりするんだけど、ここは結構いいかも。なんかロレアルの L セーブとかすごい安い。日本で置いてる、日本でも多分同じの売ってるけど、こんな安い値段じゃない。本当にいろんなものが置いてます。ドラッグストアって感じ。やっぱり外国だなと思うのは、このオーラルケアのコーナーが充実していることですね。もうオーラルだけですごいたくさんあって、こういう歯のホワイトニング剤がすごいたくさん置いてて、これ日本で売れないんですよ。日本の薬事法で中のね、ちょっと成分を忘れちゃったんだけど、この中の成分が日本の薬事法でドラッグストアで置けなくて、これが買えないんですよ。で私はいつもこれを買いだめして帰ります。歯すごいね白くなる。これもね、いつもね、買って帰ります。日本であんまり見ないので。電化製品も置いてます。ドライヤー置いてる。でかい。もちろんね、ドラッグストア薬局なので薬もあります。もう私がめちゃくちゃお世話になったニューロフェン、これイブプロフェンのタブレットですね。パウンドぐらい。ハナドールもね、これ頭板とかだよな、確か。そう。ハナドールも置いてるし、これもめっちゃお世話になったやつです。この歯をしびれさせるジェル。多分これ日本の薬局では手に入れれないですね。歯医者で麻酔する前にジェルピッてやって、しびれて麻痺するやつあるじゃないですか。それなんですけど、むっちゃお世話になった。これは、日本では、日本の薬局にはないですね。ビューティー&プロテインのコーナーもあります。スリムファストビューテルマとか、こういう不足商品系も出ます。おー、出てきた。やばい。うん、やっぱアベンヌ全体的に安い気がする。かわいいシートパックコーナー。この辺とか絶対なんか日本のことめっちゃ意識 してる。アジアシートパックってね、なんかアジアの文化だから。あ、でもこれ韓国のやつだ。洗顔フォームなんかも売ってます。このシャンプーめっちゃいいです。このアルガンオイルのモロッコのやつすごい。これトリートメントが本当いいんです。めっちゃツルツルになる。これもいつも買いだめます。おいしそう。なんだこれ、なんか乗っかってる。これがドラッグストアで買ったホワイトニングのものになります。こっちがセールで17パウンドぐらいで、こっちがセールじゃなくて19パウンドぐらいでした。こっちはつけて30分間置いておくタイプの方ですね。
なんかちょっと違うらしいんですよね。なんか貼って塗って7分の早い、こっちはちょっとセールしてたけど値段的にはほぼ変わらない感じです。私はこっちのタイプ、まあ、メーカー違うんだけどこっちのタイプをアメリカで買って使ったことがあって、ここでお知らせです。デンタルケアの進んでいる海外に刺激され歯科矯正を始めることになりました。大人の歯科矯正日記と題して来月からブログを更新するので興味のある方はぜひチェックしてください。私のブログは概要欄にリンクを貼ってます。次もロンドンのビデオです。お楽しみに。チャンネル登録もよろしくお願いします。